はい、皆さんお疲れ様です。150話キジトラ宅急便株式会社のキジトラさんです。10月18日日曜日の出来事です。それでは動画の方をよろしくお願いいたします。今日はですね、キジトラさんの飼い主のね、おばちゃんがね、1ヶ月ぶりで退院してきました。まあそれにもかかわらずね、キジトラさんの体内時計はいつも一緒ですね。面白いですね。それではじゃあよろしくお願いいたします。ここでですね、ご飯ストーカー株式会社がね来たんですよ。もう吠えっぱなしでね、参りましたね。どうなっちゃったんだか困った。昼から吠えっぱなしでね、ご飯ストーカー株式会社が。今日は実はね、八百屋さんでね、栗を買ったんですよね。それがね、またね、このティアラ君はね、好きでね、栗ご飯って言ってるんですけど、ちゃんと匂い知ってるんですよね。で、キジトラさんの餌も聞こえちゃってね、今日はちょっと大変ですね。ちょっと外野の方に入っちゃうんですね。キジトラさん、
はい、それではね、動画ですがね、キジトラさんのいろんな悩みもあるみたいですが、皆さんね、キジトラさんの夕方の部でした。皆さんいつもご視聴くださりありがとうございました。これでね、すいませんが失礼させていただきます。最後の動画までご覧ください。失礼いたします。